皆さんこんにちは、森のニーナです。今日はニキビでやってはいけない習慣3つお話しします。よくニキビできないんですかって聞かれることがあるんですけど、若い時は今より全然ニキビできやすかったんですよね。で、今でもたまにニキビできるんですけど、習慣を変えてできにくくなったし、できてもすぐ治るように変わっていったので、今日は32年間いろいろ試してみて、私にとっての信頼のある情報を今日は皆さんに共有します。それでは始まります。スタート。そもそもなんでニキビってできるの？いろんな要因があると思うんですけど、単純にニキビができちゃう仕組みをお話しすると、皮脂分泌の増加、ちょっと過剰に皮脂が分泌しちゃうっていう、からの毛穴が詰まってしまう、からのアクネ菌の増殖、からの炎症というのがニキビができてしまう工程になります。この動画の他にもニキビ跡の治し方だったり、種類別ニキビの説明とか対処法について他の動画でお話ししているので、概要欄に貼っておくので気になる方はチェックしてみてください。それではここからはやってはいけない習慣3つを紹介していきます。まず1つ目、夜更かし。ついしちゃうんですよね。ただ夜更かしすると、私の場合は絶対にほぼほぼの確率でニキビができてたんですよ。しかもそういう時にできちゃうニキビって、大きいニキビだったり、触ってなくても痛いニキビだったり、私の場合は鼻か顎にできちゃうので、鼻と顎って大きいニキビできるとめちゃめちゃ痛いんですよね。最悪なニキビができるって分かっていても、夜更かしが、当時やめられなかったんですけど、理由もあってね、若かったし、美容より楽しいことしたいっていう感じだったので、次の日めちゃめちゃ後悔するっていう。じゃあなんで夜更かしがニキビができちゃうことにつながるかっていうと、体からビタミン B が不足しちゃうんですよね。寝不足になると脂っこいものだったり甘いものが食べたくなっちゃうんですよ。これについてはね、寝不足の時に出るホルモンの話とかも、そのニキビの話とか他の動画でいろいろ話してるんですけど、じゃあ実際にその食べちゃったらどうなるかっていうと、ビタミン B 群が自分のことを消費しちゃって、体からビタミン B が不足しちゃうんですよね。このビタミン B が不足しちゃうことによって、なんでニキビができやすくなってしまうかというと、ビタミン B が肌のためにやってくれてることって、脂質の分泌を調整してくれる役割があるので、これが不足してしまうと、お肌が油症になってニキビができやすくなったり、ニキビが悪化しちゃうんですよね。じゃあもう一つの、寝不足になっちゃったらニキビにつながっちゃう理由っていうのは、ターンオーバーの周期が乱れてしまうので、古い角質が溜まりやすくなっちゃったりして、毛穴が詰まりやすくなっちゃうっていうお肌になります。で、あともう一つは、ニキビの大敵のストレスを感じやすくなっちゃう体になるんですよね。なんかそういうの実感したことないですか？寝不足の時ってちっちゃいことでイライラしやすくなっちゃったりとか、何やっても気持ちが憂鬱というか盛り上がらないというか、普段だったらこれをやれば気が紛れるってことも楽しくなかったりとか、さらにそっからまたニキビができたら、もっとすごいストレスな一日になっちゃったりとか。じゃあなんでこのストレスがニキビができやすいお肌になっちゃうかっていうと、ストレスが溜まると男性ホルモンが増えちゃうんですよね。男性ホルモンの一種のアンドロゲンっていうものが増えちゃうと、皮脂を出しすぎちゃって、これまた詰まりやすい毛穴になっちゃうんですよね。で、ニキビっていうのは男性ホルモンと自律神経によって作り出されるので、寝不足がね、ニキビにつながるっていう話はね、聞いたことある人もね、たくさんいると思うんですけど、実際に寝不足がニキビにつながる仕組みっていうのは、今挙げたビタミン B 不足、ターンオーバーの乱れでストレスを感じやすくなっちゃう、この3つどれにしてもね、皮脂がいっぱい出ちゃうっていうのが原因ですよね、ニキビができちゃう。とはいえ、現代社会においてこの寝不足を解消するっていうのはなかなか難しいですよね。絶対1日の終わりに目いっぱい
ぱい楽しいこと、好きなことをしてから寝る、もしくは思い出して寝る。思い出すって言ってもパッと思い出すんじゃなくて、もう楽しかったことを本当に余韻に浸るかのようにして眠る。ちょっと妄想の域になるので真似するのが難しくなっちゃうと思うんですけど、まあ、とにかく目いっぱい楽しいこと、好きなことをして寝る。一日の間にやり残したことがあるとストレスが溜まったままになってしまうので、必ずそういう時間を眠る前に作るようにしてます。というか、なんか夜って自由な時間じゃないですか。自由な時間なのにストレス発散をしてないっていう事実がなんか私にとってではなんかストレスだったんですよね。でこれだけだとね、あの現代社会だと夜更かししないの難しいですよねっていう話をしてたのに、そういう時間あるあなたはいいじゃないってなっちゃうかもしれないんですけど、もしもあらかじめ寝る前にそういう時間が作れないときは、私は日中に本屋分の楽しい時間を時間を決めて作る。で寝る前に今日の楽しかったその時間を思い出しながら眠ると、夜寝る前に楽しいことをしている時と同じくらいのなんか充実した一日だったなって思える睡眠誘導になると思うんですよね。いつものルーティンが崩れない感じで同じ気持ちで眠ることが私はできました。人によっては結構生理中に寝不足になったりとか、私もそうなんですけど、こういう時におすすめのドリンクはメリッサというハーブを抽出した水で薄めるドリンクがあるんですけど、これは女性の体をサポートしてくれる、ホルモンバランスを整えてくれたりして女性の体をサポートしてくれるドリンク、こういうのを取り入れるのもすごいありだなと思います。まあ、これは寝不足だけじゃなくてね、ホルモンバランスだったり自分の体調を整えてくれるものでもあるので。でもう一つ、不眠気味だった時に私はこれがびっくりするほど眠気に誘われたっていうのが一つあって、まあ、生理前だったり生理中にちょっと眠りづらいなっていう時期があるんですけど、しんどいですよねそういう時って。でそういう時期にダイエット目的で首周りのこういうストレッチだったり肩甲骨のこういうちょっと軽い筋トレみたいなのをやってた時に、びっくりするほどもうやってる最中から眠くなったんですよ。もう不眠気味だったのが嘘かのように。でそこからね、別に特に眠れないっていうわけじゃない日にも深い眠りに入れるので毎日取り入れるようになりました。で何か一つだけでもね、寝る前にルーティンを取り入れることによって眠りやすくなると言われてます。それで丸2、洗いすぎに忠実すぎて洗わなすぎちょっと分かりやすいように極端な項目名にしちゃったんですけど、ニキビに悩んでる時に調べ物とかしてると、だいたい洗いすぎは良くないって書いてあることが多いですよね。とはいえニキビができてる時って一番大事なことって、お肌を清潔な状態を保つことだと思うんですよね。なんでこの話をしてるかっていうと、朝はお湯だけっていうね方も多いと思うんですけど、別にお湯だけが悪いわけじゃないんですよ。それによって別に何か肌トラブルがあるわけじゃなかったら、それはそれで自身の肌に合ってると思うんですけど、朝って寝てる間にも古い皮脂が出てるので、ニキビの原因になる古い皮脂まではお湯だけでは落ちきらないというか、何が言いたいかっていうと、お湯だけで落とすのが悪いわけじゃないけど、ニキビが治んないとかニキビができやすいっていう方には、朝も洗顔料を使ってみてもいいのかなと思います。私の場合はそれで結構ニキビが悪化が進まずに治ってくれたことが多かったので、詰まる前に古い皮脂をちゃんと取り除いてあげる。大事なのは必要だなと感じた時に行うことだと思います。乾燥が気になる時は、皮脂が気になるおでこ、鼻、顎とか小鼻周りだけでもいいので洗顔料を使って洗い流してあげる。私が使ってるニキビができそうな時に使ってる洗顔料を紹介していきます。じゃーん、左からスキンライフのニキビ肌を考えたオイルフリーの泡で出てくる洗顔、そしてドクター G PH クレンジングジェルフォーム、軽いメイクも落とせる洗顔料です。洗顔後も突っ張らないので優しい目なので、1日に2回から3回も洗顔料使うって時は私的にはこれすごいおすすめです。続いてこちら、アクネオ。これはね、もうこのアクネオっていうブランド自体がニキビに特化したメーカーさんなので、
これも洗い上がり突っ張らず、もうすぐなくなるんですけど、日焼け止めだけを使ってる時とかにも使ってます。完全に忘れてましたね、この存在を。このアクネオとキュレルは基本的にキッチンに置いてます。であと2つはお風呂場に置いてます。でこのキュレルに関しては、本当私がもうニキビに本当に悩んでて、何かいいのないかなって思った時に結構これが解決してくれたので、これが良かったから他のニキビ用の洗顔とかも家に常備するようになりました。この中のじゃあどれが一番いいのっていう風に聞きたいかと思うんですけど、基本的にはニキビ用オイルフリー、コメドフリーっていうワードが入っていれば大丈夫だと思います。まあ、どれがっていうよりも使用用途、メイクも落とせるやつとか、ちょっとなるべく優しめがいいから洗顔だけのものがいいとか、お好みで選ぶのがいいと思います。丸3、喫煙。これはね、一番良くないというか一番手強いですよね。だってやめるの大変ですもん。夜更かしに関しては眠くなったら眠るし、3日夜更かししても4日目には爆睡してたりとか。でなんでこのお話をしているかというと、ニキビが治らないせいで自信がない子がいて、なんかねもったいないなと思って。よく言いますよね、ニキビの大敵って。とある日に久々に会ったら綺麗にニキビが治ってて、どうしたのって聞いたら禁煙してたんですよ。そんなに変わるっていう。でまた違う日に会ったら肌のくすみがちょっと気になって、聞いたらまた吸っちゃったらしくて、いやもう絶対それじゃんってなったんですよね。でこれはもう本当目で見て感じたので、本当にニキビの敵というか、私自身の体験ではないんですけど、私の知り合いで喫煙をやめれた例としては、これはね一番ね聞いたって言ってたんですけど、喫煙したくなったら別の何かをすると決める。これはまあちょっとその子の例なんですけど、その子は喫煙してた本数の倍の量フリスクを食べるとかでやめられてました。はい、いかがだったでしょうか。私の場合本当にニキビができると基本痛いニキビができてて、もうストレスが半端じゃなかったので、私なりにいろいろ調べてみて、実際に明確な原因ってこれだったわみたいなものだったり、対処してみて効果を感じられたものを今日は紹介させていただきました。よかったら皆さんのニキビが改善したエピソードとかあったら、コメント欄で他のニキビでお悩みの方がね、読んだ時に私も含めて参考になるように、ちょっと体験談とか教えてくれたら嬉しいなと思います。それではまたね。